こんにちは、M コーポレーション営業のカズリンです。本日は産業用ファンレス PC EMU255 のご紹介です。こちら、EMU255、非常にコンパクトな筐体となっております。サイズ感を含めて、こちらの商品、ご紹介をさせていただきます。1番ですね、まず小型であるということで、181mm×120×66mm と非常にコンパクトな筐体となっております。2番 DC プラグの抜け防止機構ですね。写真にもありますが、プラグのところに抜け防止のネジがついておりますので、こちらを回していただくことによって、抜けなくなります。で、優れた放熱構造ですね。アルミの円柱を利用して、CPU と、チップセットの熱をですね、天板の、放熱板に効率よく熱を逃す構造となっておりますので、シャーシ内のですね、エアフローを十分確保してですね、改善しております。で、実際こちら EMU255 の、ポートのご紹介をさせていただきます。こちらですね、LAN ポートが、ギガビットの123ポート、コンポートが1234ポート、VGA が1ポート、 USB2.0 が2ポート、 APS-C が1ポート、スピーカーとマイクが1ポートずつで、こちら DC の、アダプターのプラグですね。で、こちらの方が、スイッチアクセスランプとなっております。スイッチは青く光って結構綺麗です。で、こちらですね、2.5 インチの SSD がマウントすることができます。こちらの方に、SSD をマウントしてセッティングしていただくと。で、実際この商品を設置する場合ですね、ウォールマウント、いわゆる壁面につける場合、こちらアンチバイブレーションのゴムを付属しております。例えば振動するような面、ちょっと振動するような面であったりとかっていうのは、この柔らかいゴムが、振動を吸収することができます。あとこちらの面ですね、ディンレールマウントキットといいまして、ディンレールにつける、こういった金具ですね、こういったものを、お付けいたします。で、こちら EMU255 のですね、スペックを、ざっと、おさらいさせていただきます。CPU はインテルアトムの D2550、XP 最高の、CPU ですね。メモリの方がオプションで、SODIMM が、4GB マックス、SSD が、2.5 インチのものが1台、映像出力が VGA1、COM が RS2324 が4ポート、LAN が Gigabit LAN が3ポート、USB2.0 が2ポート、電源が 12V 60W、4型 PS ですね、こちらの方がついております。で、こちらですね、AC アダプター、付属の AC アダプターになるんですが、こちらの方に、PSE マーク、ひし形 PSE マークがついております。もちろんパワーコードの方も、ひし形 PSE がついているものを採用しております。先ほど少しご案内いたしました、DC プラグの抜け防止機構のところなんですが、挿してこれを回すことによって抜けなくなるというような形で、産業用の PC で、では非常に重宝される、機構となっております。で、こちら EMU255 なんですが、お客様のニーズに合わせてカスタマイズ、もしくはもう新規開発といったさまざまなご要望をお受けすることができます。例えば先ほど申し上げたこの COM1234 ポート、いや実は4ポートじゃ足りないということであれば、例えば1234566といった形で2ポート追加する、例えば LAN はいらないから USB にしてほしい、もしくは LAN もいらないから薄くしてほしいとか、そういった形で、大きさも含めてですね、お客様の要望に合わせて、カスタマイズ、製造することが可能です。先ほどの厚さの件ですけども、これとこれを見比べていただいても約5ミリぐらい、薄いという形になっておりますので、いろいろなお客様の設置状況、ご要望とですね、に合わせて製品をご提供することができますので、ぜひですね、M コーポレーションまで、どしどしとお問い合わせの方、お寄せください。以上、M コーポレーション営業カズリンでした。ありがとうございました。